海外旅行に行くと決めていたとしてもキャンセルになってしまう、そういったリスクはどうしても出てくるんじゃないかと思います。数万円もしくは十数万円損する可能性もあるので、ここはお気をつけいただければと思います。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日は海外に行く予定が決まっていたのに、その予定をキャンセルしなければならなくなってしまったらどうしたらいいかということについてお話しさせていただきます。2021年の海外旅行はこういったリスクがあることを考えた上で海外旅行に行かなければいけない、そういった年になるんじゃないかと思っています。それは例えば日本でコロナが蔓延してしまって、行く先の国で日本人の渡航者の入国を拒否するようになってしまった。せっかく取ったビザが無効ということになってしまった。行く先の国でコロナが蔓延してしまって外国人の受け入れをストップすることになってしまった。そういうようなことが起こり得る、そういった時代だと思います。ですので海外旅行に行くと決めていたとしてもキャンセルになってしまう、そういったリスクはどうしても出てくるんじゃないかと思います。私自身も昨年の4月なんですが、フライトがキャンセルになってしまって、その時に使っていたのが格安航空チケットだったので、飛行機代を取り返すのに相当苦労しました。やっぱり今の時代はそういったリスクがあることを考えた上で海外に行かなければいけないんだろうなと思ったりもします。ただどんなことが起こったとしてもやっぱりリスクって最小限にとどめたいじゃないですか。なので行けたらそれはもちろんいいんですが、万が一のことを考えてこのリスクをなるべく減らすようにしておくような、そういった必要があるんだと思います。今回は先月に観光渡航によるビザの免除が発表されたタイ、こちらを例にしてお話しさせていただきます。この動画を見た後では2021年の海外旅行、いざ行こうと思った時どういうような前準備をしたらいいか、そういった知識が身につきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の面白い話、入国情報、おすすめスポット、そして最新情報、いろいろとお伝えしています。これからも皆様の役に立つような情報をどんどん配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは海外旅行に行く際にその前準備としてかかる費用、その主要なものを挙げてみます。まずは飛行機のチケット代、そして今海外に入国する際はほとんどの国が2週間の隔離が必要になります。ですので隔離施設やホテル、そちらにお金を入金しておく必要があります。その宿泊施設のお金、あとは現地で PCR 検査を受けた時、万が一陽性反応が出てしまうと入院などをしなければならなくなる必要が出てきますので、そういった時のためにコロナも含めた病気に対応している海外旅行保険、もしくはコロナに特化したコロナ保険、そういったものが必要になります。あとは新型コロナウイルスに感染していないと証明する陰性証明書を必要としている国も結構多いので、日本で PCR 検査を受けて陰性証明書を取得する必要が出てきます。この日本での PCR 検査代、そしてビザを取得する場合はビザの費用、これらのものが主にかかる費用だと思います。この中で PCR の検査の費用はもう日本で検査をしている状態なので返ってこないということになると思います。またビザ代に関しては相手国が日本人の入国を拒否した場合、ビザが無効になった場合はビザ代が返ってくる、そういった国が多いんじゃないかと思います。そして海外旅行保険、コロナ保険に関しては日本の保険会社であれば返ってくる保険会社も多いと思うので、契約の際に確認しておく必要があると思います。海外の現地での保険会社に入った場合なんですが、これはもしかすると保険料が返ってこない可能性もあると思いますので、現地の保険会社を使う場合はそのリスクがあると理解した上で保険に入る必要があると思います。そしてあと航空機のチケット代と宿泊施設の料金なんですが、この2つが一番大きくお金がかかるところだと思います。こちらに関して一つずつお話ししていきます。まずフライトのチケットに関してなんですが、タイを例に挙げますと、タイに今飛んでいる航空会社は4つあります。まず1つ目が JAL、 そして ANA、 そしてタイ航空、そして格安航空会社の ZIP エア、この4つの会社があるんですが、それぞれの会社にどのような対応になるのか確認してみました。まず JAL からお伝えしていきます。日本人が入国できなくなったり、フライトがキャンセルになった場合は全額返金します。ただ、そういった場合もトラブルのないよう、旅行会社や代理店とかを通してではなく、インターネットで JAL のサイトから予約をしてくださいということです。現在のような特別な状況でない場合は、格安航空券を探してくれるサイトとかで航空チケットを取ってもいいと思うんですが、現在もしかするとフライトがキャンセルになったり、入国ができなくなったり、そういったことが起こり得る特別な状況ですので、格安チケットの検索サイトからではなく、直接航空会社のホームページからチケットを取った方が問題がなさそうです。
それでは次、アナに問い合わせをしてみました。航空券を買うときに変更や払い戻しの注意書きがあるので、基本的にはそちらに従って処理が進むということです。ですので、チケットを買うときには、その変更や払い戻し、そちらがどのようになっているか確認をする必要があると思います。ただ、フライトがキャンセルになった場合は、全額払い戻しがされるということです。それでは次、タイ航空に問い合わせをしてみました。返金に関しては、フライトによります。もし、フライトが運休となった場合、キャンセルとなった場合は、全額返金します。ただ、現地がロックダウンになってしまった。しかし、フライトが運休になっていない場合、その場合は日付変更で案内しています。返金はできませんということです。ここで一つ質問をしてみました。もし日本人がその国に入れないというような状況になった場合は、返金という対応ではなく、日付の変更という対応になるんでしょうかと聞いてみました。その場合なんですが、多分その場合は運休になると思いますということでした。ですので、全額返金というような、そのような対応になる可能性が高いということでございます。そして最後に ZIP エアに問い合わせをしてみました。こちら格安航空券になります。ZIP エアからの回答をお伝えします。弊社都合でフライトがキャンセルになった場合については、全額の返金が可能となっております。しかし、現地がロックダウンになってしまった場合については、返金の保証は致しかねることをご承知いただきますようお願い申し上げますということでございました。ということなので、ZIP エアではそこのリスクは考えておく必要があるかと思います。それでは次は宿泊施設のことについてお話しします。宿泊施設に関してこちらのサイトで見ていきたいと思います。こちらのサイトのリンクは概要欄に貼り付けておきますので、ご興味のある方はご覧いただければと思います。こちら、タイへ入国される方向け、Agodaで隔離期間の滞在15泊分をお手軽に予約、そういったサイトになります。このサイトで下の方に行くと、このようにいろんなホテルがあって、1泊分の料金なども出ています。この中から一つ選んでみたいと思います。例えばなんですが、こちら、アルテオホテルというところ、こちらクリックしてみます。そうするとこのようなページが開きます。例えばなんですが、2月の1日に到着するというふうにしてみようと思います。2月の1日から2月の16日までで更新をしてみます。そしてこちらに料金が載ってますので、この料金をクリックします。そうするとですね、こちらの部分にキャンセル無料というふうに出ています。そして左側を見ると2021年2月1日の前日まではキャンセル無料と出ています。そして今日予約しても支払いは2021年1月30日となっています。要するにもうフライトギリギリまで支払う必要はないですし、フライトギリギリまでキャンセルが大丈夫ということなんですね。ただですね、中にはですね、今トップのページに戻ってきたんですけど、例えばなんですが、こちらのザ・スコソンというところをクリックしてみます。で、同じようにまた料金のところをクリックしてみますと、こちらはこのキャンセルの表示が出ないんですよ。で、こちらにもキャンセルができますよというような表示が出ませんので、予約条件を見ると、ご予約料金の 30% がキャンセル料として発生します。また、到着日の7日前以降にキャンセルされた場合は、予約料金全額がキャンセル料金として発生しますというふうに書かれてたりするので、キャンセルができるのは全てのホテルではないようなんですね。ですので、しっかりとこの条件を調べて、宿泊日前日までに支払えばいい、キャンセルができる、そういうような条件のところを探して予約をしておくと、万が一行けなくなった場合に、宿泊料に関して全く損をしないので、そのようなホテルを選ぶことをお勧めします。この宿泊料に関しては、隔離期間全体の料金を支払うことになるので、15万円ぐらいかかることになるんですね。この15万円が全くかからなくなるか、それとも 30% 取られて5万円ぐらい取られてしまうか、それとも全額取られてしまうか、それはすごく大きな違いになると思いますので、ここのところホテルを予約する際には気をつけていただければと思います。これは今回タイを例にお話しさせていただいているんですが、今後他の国に行けるようになって、その他の国に行く場合にもキャンセルができるようなホテルがあると思いますので、今のこのコロナの状況で情勢が不安定なところもあるので、キャンセルは無料ですよというようなサービスを持っているホテルは必ず現れてくると思うんですね。ですので、そういったホテルを探して予約をしておくのが一番ベストだと思います。判断を間違えただけで数万円もしくは十数万円損する可能性もあるので、ここはお気をつけいただければと思います。また今先ほどのキャンセルができるホテルのページに戻ってきたんですが、このようなキャンセルができますと書いてあったりとか、前日まではキャンセル無料と書いてある、
このページを後々何かトラブルが起こった時のために、起こらないとは思うんですが、海外のホテルになりますので、万が一の時のために、ここの画面をキャプチャーして画像として保存しておくことをお勧めします。今回は海外に行くことが決まっていたのにもかかわらず、コロナのことで海外に行けなくなってしまった。その場合にすでに先払いしてしまったお金、そちらについてどのような処理をすればいいのか、そういったことについてお話しさせていただきました。2021年の海外渡航に関しては、どういうような状況が起こるか、そういったことも予測不能というところもありますので、リスクがあるというところはしょうがないところではあるんですが、今回の動画を参考にして、なるべくリスク、被害を最小限に抑えていただければと思います。本当、このコロナのことがあると、海外旅行、海外渡航、いろいろな状況が不安定なところがあり、なかなか行きづらいというところがありますよね。早くだんだんと昔の状況に戻ってくれればなと思います。その日を待ちながら、この時代を乗り越えていきましょう。いつもいいねとコメントいただきましてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。